ボクシングの方法とコツは、前回やった頭の振り方ね、振り方を入れて、ワンツー動く、フットワークを使いながら頭を振って動く動く、前回の頭を振ったやつをそのまま練習して頭ね、頭を振りながらワンツーをワンツー、これはボクサーの基本ね、基本シャドーボクシングでもこのね頭を振りながらワンツーなり、まあ、パンチを打つということができればかっこよくね、シャドーボクシングができるようなので、ちょっと練習フットワーク使って頭を振って、ね、頭を振ってワンツーシュシュで動くシュシュでワンツー、これを繰り返す、繰り返す、頭を振ってシュシュで動くで、必ず頭ね、頭をヘッドスリー、左右、左右、どっちかに頭を振って動く、これを繰り返す。頭を振って動く、これを3分間やって、1分休憩、これ3セット、3セットね、こなす、頭を振ることを、まあね、パンチの打つ前とか、打った後、これをね、できるようになっていくと、非常にね、こうシャドーボクシング この見栄えとしてもね、全然違うので、やってみましょう。これ、3分間ね、1分休憩、これ3セット、これやっていきましょう。はい、じゃあ、ね、今日はこの辺で終わります。シャドーボクシングの、ね、方法とコツ、やり方1というふうに、ね、検索をすると1番から、ね、見れます。で、私に質問があるなら今すぐ、ね、コメント欄に書き込んでください。コメントに対して動画で回答をしていきます。で、この YouTube チャンネルで無料で登録できます。今すぐ、ね、チャンネル登録ボタンを押して、登録してください。そうすると、ね、最新の、ねボクシング情報とかノウハウを、ね、いち早く得ることができます。じゃあまた次回お会いしましょう。さよなら。